ちは、ビリーです。今回はですね、私が前から気になっていたことをちょっとやってみたいと思います。それはですね、風船が割れる瞬間をスローで撮ってみたいということですね。っていうのも、今使ってる iPhone なんですけども、iPhone には、スロー動画を撮る機能があるんで、ちょっとそれで風船が割れる瞬間っていうのをちょっと撮ってみようと思います。今回はただそれだけの動画になります。ということで、ダイソーで大きい風船買ってきましたんで、早速これを膨らましていきたいと思います。はい。これ一応50センチになるらしいんですけど、割れるまで膨らまして、で、割れる瞬間をスローで撮ってみたいと思います。じゃあ行きます。酸欠になりそうで、休憩していたところで割れてしまいました。正直、空気入れてる最中に割れるのめっちゃ怖かったんで、不幸中の幸いというか、逆にラッキーだったかもしれません。じゃあちょっと動画まだ見てないんで、ちょっと見てみようと思います。はい。爆発の瞬間見てみたんですけど、風船がかなり大きくなってましたね。多分あれ50センチ軽く超えてますよね。でも爆発の瞬間はもう一瞬だったんで、スローにしても本当に一瞬でしたね。でもこれがちょっと見たかったんで、今回は目標を達成できたということで、良かったです。はい。もうこれ以上何もありません。はい。じゃあ今日の動画以上です。また次の動画でお会いしましょう。バイ。